ホセアの紹介、ただ、恵みのタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所は、ホセア書11章1節から12節までです。호세아의 생애 오직 믿음이란 제목으로 말씀을 전하겠습니다. 호세아서 11장 1절부터 12절 말씀입니다. はじめに日本語でお読みいたします。イスラエルが幼い頃、私は彼を愛し、私の子をエジプトから呼び出した。それなのに、彼らを呼べば呼ぶほど、彼らはいよいよ遠ざかり、バールたちに生贄を捧げ、刻んだ像に香を焚いた。それでも、私はエフライムに歩くことを教え、彼らを腕に抱いた。しかし彼らは、私が癒したのを知らなかった。私は人間の綱、愛の絆で彼らを引いた。私は彼らにとっては、その顎のくつこを外すもののようになり、優しくこれに食べさせてきた。彼はエジプトの地には帰らない。アッシリアが彼の王となる。彼らが私に立ち返ることを拒んだからだ。剣はその町々で荒れ狂い、その勘抜きを立ち滅ぼし、彼らの計りごとを食い尽くす。私の民は私に対する背信からどうしても離れない。人々が上にいます方に彼を招いても、彼は共に崇めようとはしない。エフライムよ、私はどうしてあなたを引き渡すことができようか。イスラエルよ、どうしてあなたを見捨てることができようか。どうして私はあなたをアデマのように引き渡すことができようか。どうしてあなたをセボイムのようにすることができようか。私の心は私のうちで湧き返り、私は憐れみで胸が熱くなっている。私は燃える怒りで罰しない。私は再びエフライムを滅ぼさない。私は神であって、人ではなく、あなた方のうちにいる聖なるものであるからだ。私は怒りを持っては来ない。彼らは主の後についてくる。主は獅子のように吠える。まことに主が吠えると、子らは西から震えながらやってくる。彼らは鳥のようにエジプトから、鳩のようにアッシリアの地から、震えながらやってくる。私は彼らを自分たちの家に住ませよう。主の蜜げ。私はエフライムの偽りとイスラエルの家の欺きで取り囲まれている。しかし、ユダはなおさまよっているが、神と共にあり、生徒たちと共に固く立てられる。 아멘. 이스라엘이 어린아이일 때 내가 그를 사랑하여 내 아들을 이집트에서 불러냈다. 그러나 내가 부르면 부를수록 이스라엘은 나에게서 멀리 떠나갔다. 짐승을 잡아서 바알 우상들에게 희생제물로 바치며 온갖 신상들에게 향을 피워서 바쳤지만 나는 에브라임에게 걸음마를 가르쳐 주었고 내 품에 안아서 길렀다. 죽을 고비에서 그들을 살려주었으나 그들은 그것을 깨닫지 못하였다. 나는 인정의 끈과 사랑의 띠로 그들을 묶어서 업고 다녔으며 그들의 목에서 멍에를 벗기고 가슴을 헤쳐 젖을 물렸다. 이스라엘은 이집트 땅으로 되돌아가게 될 것이다. 이스라엘은 아시리아의 지배를 받게 될 것이다. 그들이 나에게로 돌아오기를 거부하기 때문이다. 전쟁이 이스라엘의 성읍을 이끌고 지나갈 때에 선문 빗장이 부서질 것이다. 그들이 헛된 계획을 세웠으니 칼이 그들을 모조리 삼킬 것이다. 내 백성이 끝끝내 나를 배반하고 바알을 불러 호소하지만 그가 그들을 일으켜 세우지 못할 것이다. 에브라임아, 내가 어찌 너를 버리겠느냐? 이스라엘아, 내가 어찌 너를 원수의 손에 넘기겠느냐? 내가 어찌 너를 아드마처럼 버리며 내가 어찌 너를 수보인처럼 만들겠느냐? 너를 버리려고 하여도 나의 마음이 허락하지 않는구나. 너를 불쌍히 여기는 애정이
나의 속에서 불길처럼 강하게 치솟아오르는구나. 아무리 화가 나도 하나는 대로 할 수 없구나. 내가 다시는 에브라임을 멸망시키지 않겠다. 나는 하나님이요 사람이 아니다. 나는 너희 가운데 있는 거룩한 하나님이다. 나는 너희를 위협하러 온 것이 아니다. 주님께서 사자처럼 부르짖으신다. 이스라엘 사람들이 주님의 뒤를 따라 진군한다. 주님께서 친히 소리치실 때에 그의 아들, 딸들이 서쪽에서 날개치며 빨리 날아올 것이다. 이집트 땅에서 참새 때처럼 빨리 날아오고 아시리아 땅에서 비둘기처럼 날아올 것이다. 내가 끝내 그들을 고향집으로 돌아오게 하겠다. 나 주의 말이다. 에브라임은 거짓말로 나를 에워싸며 이스라엘 가문은 온갖 음모로 나를 옥죄고 있다. 유다 족속도 신실하고 거룩하신 하나님을 거역하고 있다. 아멘. アーメン。世界中の皆様愛しています。 사랑합니다. 예,今週はアドベント第4週、4週目入ります。今週の中でクリスマスがあります。私たちは引き続き、宗教改革の5つの空を見ています。空はただ。前回はただ聖書を見ました。今日はただ恵みです。生徒の皆さん、伝道の時にイエス様の紹介、御言葉の一つを用いるとしたら、どの話で伝道したいでしょうか？私は、法と息子の例えです。法と息子の例えは、イエス様が神様の恵みとは何かを最もよく示してくださった話です。父の前を離れ、放蕩に生きていた息子が、ついに手振りで帰ってきたとき、父は責めることなく走り寄り、抱きしめ、再び息子として受け入れました。その父の姿こそ、私たちの父なる神様の姿です。今日の聖書箇所であるホセア書11章は、旧約に現れた法と息子例えのような場面です。ホセア書全文では、夫と妻の関係でイスラエルの不信仰を扱いましたが、ここでは、親と子の関係でイスラエルと神様との関係を示しています。私たちはみんな、法と息子です。神様を離れた後は自分が王子のように生きようとしますが、結局、罪と欲と悪魔の奴隷となってしまうのが私たちの姿です。それにもかかわらず、私たちを恵みによって回復してくださる神様がおられます。今日の聖書箇所を通して、その恵みをもう一度確認したいと願います。一節で神様はこのようにおっしゃいました。先生、よろしくお願いします。はい。イスラエルが幼い頃、私は彼を愛し、私の子をエジプトから呼び出した。それなのに、彼らを呼べば呼ぶほど、彼らはいよいよ遠ざかり、バールたちに生贄を捧げ、刻んだ像に香を焚いた。 이스라엘이 어린아이일 때 내가 그를 사랑하여 내 아들을 이집트에서 불러냈다. 그러나 내가 부르면 부를수록 이스라엘은 나에게서 멀리 떠나갔다. 짐승을 잡아서 바알 우상들에게 희생제물로 바치며 온갖 신상들에게 향을 피워서 바쳤지만 이스라엘은 카미様の子供です。私たちは霊的なイスラエルの子供です。神様はモーセを召された場面で、はっきりとこのように宣言されました。その時、
あなたはパロに言わなければならない。主はこう仰せられる。イスラエルは私の子、私の初子である。너는 바르게 말해라. 나 주가 이렇게 말한다. 이스라엘은 나의 맏아들이다. 카미사마와父のように彼らを呼び出されました。私たちはイエス様を信じる前からも神様の子供でした。しかし、その子供としての人生を生きることができていませんでした。ヨハネの福音書はこのように宣言します。先生、よろしくお願いします。はい。はい。しかし、この方を受け入れた人々、すなわち、その名を信じた人々には、神の子供とされる特権をお与えになった。この人々は、血によってではなく、肉の欲求や人の意欲によってでもなく、ただ神によって生まれたのである。 그러나 그를 맞아들인 사람들, 곧 그 이름을 믿는 사람들에게는 하나님의 자녀가 되는 특권을 주셨다. 이들은 혈통에서나 육정에서나 사람의 뜻에서 나지 아니하고 하나님에게서 났다. 私たちは神様に愛される子供としての特権を持って生きています。ほうとう息子が父のもとに帰り、父が彼にしたように、私たちも神様の尊い子供であることを覚えてください。問題は、イスラエルが召されるほど帰って離れていったことです。その代表的な例が、四式のヨナタンです。このヨナタンはモーセの孫でゲルショムの子です。有名な家系です。そのヨナタンがダン部族が盗んで使えた偶像の祭司となりました。出エジプトの後、40年間の荒の生活を終え、カナンの地に定着して間もない時期に起こった出来事です。ユダヤ人たちはどれほど恥ずかしかったのでしょうか。モーセの孫の名を悪い王の総長であるマナセに帰ったほどです。聖書の中でモーセと下にマナセと書かれています。隠したい事実となったのものです。それでも神様はこのようなイスラエルのために獅子を使わし、ダビデを通して一つの王朝を建てられました。それでも彼らが聞き従わないと預言者たちを使わされました。預言者の御言葉にも聞き従わないとアッシリアとバビロンを怒られました。ホセアの時代はアッシリアが兄弟であった時代です。彼らの最大の罪は偶像礼拝でした。代表的な偶像がバールでした。北イスラエルの滅亡の後も偶像礼拝の罪は続きました。神様を礼拝する、礼拝と、違法の神に仕えるの祭りが混ざってしまいました。私や皆さんは、もし私が神だったなら、私だと思うよ。イスラエルの一人も残さずに、最初からやり直すのにと思ってしまうかもしれません。しかし、自分自身を考えてみてください。その時、私たちも本当息子です。ホセア書では、ホシュアの子供たちの名を通して、
イスラエルが法と息子であることを明らかにしています。イズレイル、ロルハマ、ロアミです。イズレイルはチラシって砂漠という意味です。ロルハマは憐れみをかけない。憐れみをかけない。ロアミは私の民ではない。十数年前、日本である親が自分の子供に市役所で悪魔と名付けただというニュースを見たことがあります。韓国ニュースでも有名なニュースですね。どのような意図でその名を告げたのかを報道されていませんでした。ホセアの子供たちの名は、ホセア自身の意図ではなく、神様が付けられたものです。預言者の子供たちの名を通して、イスラエルの霊的な状況が示されたのです。イズレイル、ロルハマ、ロハミ、学に考えると、かつで神様が子供として恵みを施しておられる時があったことを意味します。しかし今やその状態は神様が到底容認できないほど堕落していたとのです。神様が与えられた立法に従わず、自分勝手に生きる姿です。愛する生徒皆さん、これこそが人間の全的堕落です。ホセアの子供たちの名はイスラエルの失敗を超えて全人類の霊的の状態を示しています。人は自分の力で神様のもとに行くことができません。預言者が呼んでも戻らず、恵みを施しても悟らず、かえって苦情に仕え、罪の中に深く沈んでいきます。ローマ人への手紙3章10節で、義人はいない。一人もいない。의인은 없나니 하나도 없다. という言葉こそ私たちの現実です。私たちが法と息子である理由は、もともと変える力が自分たちにないからです。神様はホセアを通して、その納豆は学に回復されることを約束されました。これが神様の恵みです。イスラエルは神中心に集められ、回復され、ロルハマは憐れみを受けるものとなり、ロアミは再び神様の子供として生きるというの約束が隠されました。生徒の皆さん、私たちには神を離れようとする性質があります。神様が呼んでくださったでも別の道に行こうとし、苦情に従い、自分が主人になろうとします。しかし、神様の恵みが最後まで私たちを拝み続けてくださいます。その恵みの中で生きるよう、常に掴んでくださる神様を賛美しましょう。では、最後まで固くなに拒み続けたらどうなるでしょうか。5節で神様はおっしゃいました。
続きます。彼はアシリアの地には帰らない。アシリアが彼の王となる。彼らが私に立ち返ることを拒んだからだ。イスラエルは神様から離れました。その結果は何でしょうか？この世の国、アシリアの奴隷となりました。空上の奴隷となり、地には悪魔の奴隷となりました。ルカの福音書15章、法と息子も同じです。父を離れ、世で思う、存分生きましたが、地には豚を世話をし、飢える惨めな姿となりました。先ほども言いましたが、人は自分が王子になろうとしました。しかし人は神様から離れると必ず奴隷になります。世の奴隷、罪の奴隷、悪魔の奴隷として生きるようになります。今日でも同じです。神様から離れた人生は自由に見えても結局何かの奴隷になります。お金の奴隷、快楽の奴隷、名誉の奴隷、スマートフォンのような些細なものの奴隷もなります。ただ神のうちにある時のみ、誠の自由があります。韓国には추석と旧世や障害のような伝統的な祝日があります。しかし、最近の世論調査によると、韓国人10人の中で4人しか祝日の祭祀を行わないそうです。祭祀の供え物の前で人々はよくこう言いました。このもういろいろな橋を乗って私たちの子孫をよく守ってくださいと話しました。祝日の祭祀は空上礼拝ではないという人もいます。クリスチャンの中で。本当に問題です。しかし、これは明らかな空上礼拝です。ところが、その空上礼拝の数は減っています。なぜ減っているのでしょうか？もはや意味がないと考えるからです。今、今は自分の努力で何でも成し遂げるという自己確信で生きています。そのため、韓国人の半数近くが無宗教のだと言います。自己崇拝のという空情に陥っています。しかし、その背後には、神様を信じさせないための悪魔の策略があります。自己崇拝のという空情に陥っています。しかし、その背後には神様を信じさせないために悪魔の策略がもうあります。実行崇拝の駆除が王にようと見えても、結局は悪魔が人を欺いて実行崇拝に導いているのです。しかし、いつかそれらは崩れ去ります。そしてここから神様の恵みが始まります。8節を見てみましょう。先生よろしくお願いします。はい。エフライムよ、私はどうしてあなたを引き渡すことができようか。イスラエルよ、
どうしてあなたを見捨てることができようか。どうして私はあなたをアデマのように引き渡すことができようか。どうしてあなたをセボイムのようにすることができようか。私の心は私のうちで湧き返り、私は憐れみで胸が熱くなっている。 아멘. 에브라임아, 내가 어찌 너를 버리겠느냐? 이스라엘아, 내가 어찌 너를 원수의 손에 넘기겠느냐? 내가 어찌 너를 아드마처럼 버리며 내가 어찌 너를 스보인처럼 만들겠느냐? 너를 버리려고 하여도 나의 마음이 허락하지 않는구나. 너를 불쌍히 여기는 애정이 나의 속에서 불길처럼 강하게 치솟아 오르는구나. 교세주대 약속구 카타라를 갔다가 오셨다가 갔다가 도노 요나 오가타가가 학길이 심해 사례 마스. 私は神であって人ではなく 나는 하나님의 사람이 아니다. 人は約束をしても状況によって守れないことがあります。しかし、神様は最後まで約束を守られる方です。これこそが神様の恵みです。捨てても当然なのに捨てられず、怒りを注いても正しいのに、最後まで耐え忍ばれる神様の心。それは、法と息子の父が毎日毎日毎日門の前で息子を待つ姿と同じです。父は失われた息子が帰ってくるのを待っています。これが神様の恵みです。しかし、この神様の恵みを受ける人は定められています。これを無条件の選びと言います。イスラエルが悔い改めだからではありません。また、固くなに拒んでいるのに、神様はおっしゃいました。神様の選びは人間の条件によるものではありません。私たちの善行や悔い改め、涙によってではなく、ただ神様の愛と恵みによって決まるのです。これが条件の選びです。だからこそ私たちは確信できます。私が継がものではなく、神様が私を継がんでくださったので、私は決して捨てられないという事実です。神様は私たちが地獄というかけた淵に立っているとき、気を差し出し、片手で私たちの手首を掴んで救い出そうとされます。十字架にかかって死なれながら、私たちの救いの手を差し伸べてくださいます。旧約聖書でこれをよく表す言葉が一つあります。先生、よろしくお願いします。命の袋です。サムエル記命の第袋です。25章29節。はい。생명싸개. 한국어로 개역 개정판대 생명싸개, 생명보자기 또言います。私が聖書の中で大好きな言葉の中でこれです。命の袋です。ダビデの命を守られたように、神様は私たちの人生すべてをこの命の袋の中に置いてくださいます。これが神様の恵みです。10節と11節はこう語られます。先生よろしくお願いします。はい。
彼らは主の後についてくる。主は獅子のように吠える。誠に主が吠えると、子らは西から震えながらやってくる。彼らは鳥のようにエジプトから、鳩のようにアッシリアの地から、震えながらやってくる。私は彼らを自分たちの家に住ませよう。主の蜜げ。 아멘. 주님께서 사자처럼 부르시신다. 이스라엘 사람들이 주님의 뒤를 따라 진군한다. 주님께서 친히 소리치실 때 그의 아들, 딸들이 서쪽에서 날개치며 날아올 것이며 이집트 땅에서 참새 때처럼 빨리 날아오고 아시리아 땅에서 비둘기처럼 날아올 것이다. 내가 끝내 그들을 고향 집으로 돌아오게 하겠다. 나 주의 말이다. 아멘. 帰ってくるもの、神様は子供として回復させてくださいます。ルカの福音書15章の法と息子が父の家に帰った時、神様は最上の衣を着せ、指輪をはめ、超えた子牛を放りました。息子を完全に回復させたのです。これが神様の恵みです。私たちの功績や資格ではなく、変えるだけで神様が回復させてくださいます。帰ってきた者には、許しの恵みと永遠の命が贈り物として与えられます。先生、よろしくお願いします。あなた方は自分の罪過と罪との中に死んでいたものであって、 여러분도 전에는 허물과 죄로 죽었던 사람들입니다. 私たちはもともとのものを覚えてください。でも私たちが今、この恵みによって生かされました。アメン。アメン。これがただ恵みの贈り物です。今日の聖書箇所を通して私たちははっきりと見ます。神様の川から見るとすべてはただ恵みです。その恵みの中で生きる私たちには必要なのはただ信仰です。この二つは常に共にあります。私たちの信仰が弱くなら時でも神様恵みを与え、信仰から離れないように誓んでくださいます。このただ信仰については、次回に見てみましょう。愛する生徒の皆さん、私たちは皆、法と息子のようにさまよいました。しかし、恵みによって再び父の家に帰ってきました。今はその恵みの中にとどまり、信仰によってつがみ、神様の子供として生きましょう。私たちにいつもいつも恵みを与えられた主イエスキリストの恵みと、神の愛と聖霊の慰めと交わりが、エデン福音教会の生徒のともにありますように。アメン。アメン。